傷ついた心が孤独な空で燃え上がる。愛を知らない瞳が求め闇に隠されたリーズ。オービタルリングのエネルギー供給システムを失ったラダムは、新たなエネルギーとして地上の核融合発電所を狙い攻撃を開始した。発電所を守るため出動したスペースナイツであったが、それは同時にブレードの弱点を突くエビルの罠であった。エビルの卑劣な作戦にブレードは防戦一方となり、ついに30分の変身リミットを超えてしまった。ペガスが、ディヴァイ、ラダム獣一匹倒せない軍が奴を止められっかよ。でも何とかして止めなきゃ。分かってる。クソ、本当におめえ悪魔になっちまったのかよ。こうなったら差し違えてもやめるんだ、ノアル。チーフ、でも他に方法が。落ち着きたまえ。ブルーアース号の体当たりごときでブレードを倒せるとでも思っているのか。じゃあどうすれば。アキ、生体センサーを発射したまえ。生体センサー、脈拍、肉声、何でもいい。彼を徹底的にチェックするんだ。戻す方法があるんですか。わからんが、何としても見つけなければならない。できなければ地球はテッカマンにより滅亡する。うわぁ、悲しそう。悲しそう。
深夜、ゆき、早く早く待ってよ。早いよ、兄さん。第五中隊デッカマン第二防衛ライン突破救援を。どうした第五中隊、応答せよ応答せよ。フリーマン、これは一体どういうことだ。デッカマンはどうなってしまったんだ。前にお話しした恐れていた事態が発生しました。デッカマンブレードの変身リミットを超えてしまったのです。30分を超えたら暴走するというあれか。そうです。これを見たまえ。現在の速度でブレードが進めば50分後 KR-235 エリアに突入する。あそこは運よくラダムの攻撃を逃れた数少ない市街地だ。すでに住民は避難を始めているが、市内はパニック状態だ。おそらく避難は間に合うまい。よってこれ以上の被害を未然に防ぐため軍は決定を下した。1430時、最終防衛ラインを突破された場合、鉄火マンに対し反応弾を使用する。ディーボイ、なんですってチーフ。反応弾、軍のやつら。よって1430時までにテックセットの解除ができない場合、ブルーアース号は安全高度まで退避せよ。チーフ、まさか D ボーイを。以上だ。チーフ、チーフ。ノアル、 D ボーイに近づけて。アキ、なんとかして D ボーイに呼びかけてみるわ。わかった。聞こえる？アキよ、お願い、 D ボーイ、元に戻って。 D ボーイ、私たちが分からないの。 D ボーイ、急速上昇。冗談じゃねえ、俺たちはな。撃て。あと20分。こんな形でテッカマンを失うことになるとはな。反応弾発射用意。目標誤差修正プラス 0.15。 カウントダウン続行。各セクション作業を急げ。ディーボーイ、
これでブレードは人間たちが始末してくれるさ。いや、どっちかっていうとブレードが全ての人間を始末してくれるかもしれない。ブレードは万が一にも戻ることはないのだな。心配かい？ナイス。絶対にね。本当は下へ降りてゆっくり見物したいんだけどね。最終防衛ライン突破されました。反応弾発射1分前。そんな、このままじゃ D ボーイが。ブルーアース号、こちらフリーマン。タイムリミット、急いで安全圏に退避したまえ。嫌です。アキ、あいつは人類のたった一つの希望なんですよ。それを自らの手で葬るなんて。いや、テッカマンならば生き残る。直ちに離脱しろ、急げ。ラーサー、反応弾発射！反応弾、急速接近。なんてやつだ。無傷です。テッカマンは依然進行中。もう誰も彼を止められない。甘いよ、兄さん。みゆき！テッカマンの脳波、乱れています。みゆきさん。ミリ、何か知っているのか？ディボイの妹さんの名前なんです。俺の妹さん。妹さんに私似てるんだ。
メカニックルーム、ペガスの修理状況は？おう、今連絡しようと思ったところだ。バッチリ終わったわ。あとはお願いよ、チーフ。ミリー、君に特別任務を与える。ペガスと共に直ちに現場に急行。 D ボーイを説得してくれ。私が？チーフ、無茶です。ミリーに説得なんて。他に手があるのかね。時間がない。危険な賭けだが、もはや我々には彼女に、ミリーに託すしかないのだ。 D ボーイを、悪魔と化した彼を救うために。あと2分で街に突入するわ。くそ、どうすることもできねえのかよ。ミリ、こちらミリ、ただいま到着しました。これより着陸します。気をつけてミリ。ディボーイをお願いね。アキさん、ダンさん、もうやめて。ディボーイ、これ以上、これ以上誰も傷つけないで。お願い、戻ってきて。私たちのところに、ディボーイ、お願い、ディボーイ。大丈夫か、ディボーイ。ミリーは大丈夫よ。気を失ってるだけ。よくも、よくも。ディボーイ、オービタルリングだ。俺をオービタルリングへ連れて行け。ディボーイ、無理よ、その体で。どうしても行くんだ、頼む。許さん、そこがエビルビュー、ボルテッカー。何？バカだ。なかなかやるね、兄さん。
ミリー。え？すまない。辛い思いをさせたな。ありがとう、ミリー。今回の事態で鉄火マンブレードがモロハの剣であることが分かった。もはや鉄火マンは信用がおけん。作戦を急げ。以上だ。了解。さて、そろそろ動くとするか。二つの顔を持つ男、バルザック・アシモン。今、もう一人の彼が暗躍を始める。次回、宇宙の騎士、テッカマンブレード。裏切りの肖像。仮面の下の涙を拭え。